いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今からですね、電波異常が出ている特定小規模施設用の自動火災報知設備、感知器の作動試験を行います。電波異常が出ていてもですね、感知器自体は作動しますが、この動画で言うと、こちらとこちらは連動はしません。そしたらですね、作動試験していきます。感知器発砲。電波異常が出ていても、このように感知器は発砲しますが、連動はしません。電波異常が出ていますので、連動しない状態になっています。このような形でですね、電波異常の場合にはですね、その感知器自体は作動はしますが、電波異常があるのでですね、その対象となっている感知器との連動はしませんので、ご注意ください。